ここの角の巨人。現在アニメファイナルシーズンパート2が絶賛放送中であり、漫画史に残る偉大な名作としても知られる作品、進撃の巨人。そんな進撃の巨人の鍵を握る存在といえば、ここの角の巨人。始祖ユミルの子孫であるエルディア人しか継承できないここの角の巨人は、知性を持ち、固有の能力を持つことでも知られています。今回はそんなここの角の巨人を余すことなく徹底的に考察したいと思います。ということで今回はここの角の巨人について徹底考察したいと思います。なお、進撃の巨人最終話までのネタバレを含みますのでご注意ください。まだ見てない方は必ず動画をここで閉じるようよろしくお願いします。それではどうぞ。まず最初に紹介するのは進撃の巨人。その巨人はいついかなる時代においても自由のために戦った。名は進撃の巨人。常に自由を求め戦い続けた進撃の巨人。そんな進撃の巨人には特筆すべき能力がないと思われていたんですけども、実はとんでもない能力が隠されていたんです。そんな進撃の巨人の正体といえば主人公であるエレン・イェーガー。第4話のトロストク攻防戦においてエレンはですね、巨人に食べられたアルミンを助け出します。そしてエレンは巨人に食べられてしまうんです。しかし突如人類に味方する一匹の巨人が現れた。そしてその巨人の中から登場したのがエレン。そんなエレンは進撃の巨人を父グリシャ・イェーガーから845年に継承。これはですね、最初に壁が壊された第1話の年のことです。そして父グリシャはですね、しばらく行方不明とされていたんですけども、実は息子エレンが巨人になって父グリシャを食べたのでいなくなったんです。そして父から息子へのこの継承は第62話の終盤でヒストリアがエレンに接触するシーンで描かれました。というのもですね、王家の血を引くヒストリアが巨人の継承者エレンに接触すると過去の継承者である父グリシャの記憶を見ることができるからです。このようにエレンは父グリシャから進撃の巨人を継承したことを知るんです。そんな父グリシャは832年にエレン・クルーガーから進撃の巨人の能力を継承しました。当時父グリシャはマーレにいながらエルディア復権活動を行っていた。するとその正体がバレて無垢の巨人にされてしまいそうになるんです。しかしそのピンチを救った人物こそがエレン・クルーガー。クルーガーは自分が進撃の巨人の継承者であることを明かすと、その能力の力をグリシャに託す。このクルーガーから父グリシャへの継承が第88話のラストで描かれました。まとめると進撃の巨人はエレン・クルーガーからグリシャ・イエーガーに、そしてグリシャからエレン・イエーガーに継承されたんです。そしてこの進撃の巨人なんですけども、先ほどお話ししたように特別な能力がないと思われていました。しかし第121話では驚愕の能力が明かされます。それは未来を知れるということ。進撃の巨人は未来の継承者の記憶をも覗き見ることができる。つまり未来を知ることが可能。そもそも巨人の能力者は過去の継承者の記憶を知ることができます。それに加えて進撃の巨人の継承者は未来の継承者の記憶を見ることができるんです。そしてその進撃の巨人の最後の継承者といえばエレン。つまり全ての進撃の巨人の継承者は未来の継承者であるエレンの記憶を見ていたんです。そしてこの進撃の巨人の能力はレイスケですら把握できてなかったんです。しかしこの未来を見ることができる能力にも欠点があった。それはですね、能力者が見ることができるのは未来の継承者が選択した記憶だけなんです。例えば父グリシャは息子エレンに未来の記憶を見せられていました。しかし母カルラの安否などは見せてもらえなかったんです。このように未来の継承者が都合のいい記憶を見せることで擬似的に過去を書き換えることも可能。例えば第121話で父グリシャがレイスケ襲撃をためらうシーンではエレンが都合のいい記憶を見せることで父グリシャの行動を操作しています。これは父さんが始めた物語だろう。すると一旦レイスケを襲撃することをやめた父グリシャですが、結局グリシャはレイスケから始祖の巨人の力を奪うことに成功しました。このように未来を見ることができる進撃の巨人は擬似的に過去を書き換えることさえできるんです。そんな父グリシャがエレンの記憶を見たものといえば記憶ツアー。記憶ツアーとは第121話でエレンとジークが父グリシャの記憶を覗くことを指します。そして先ほど話したように王家の人間が巨人化できる人間に接触すると過去の継承者の記憶が流れ込んでくるんです。そしてこの記憶ツアーでは衝撃的な伏線が回収されました。それは第1話の父グリシャの不自然な目線の先にいたのがエレンだったこと。第1話ではエレンの父グリシャがエレンに地下室を見せることを約束します。しかしこの時グリシャはエレンの方を見ておらず、なんとグリシャの視線が不自然なんです。そして第121話で視線の先にはエレンがいたことが判明。なので父グリシャは子供のエレンのことを見ずに変なところに視線を向けていたんです。ではこの時父グリシャはエレンのことが本当に見えていたのか。それはエレンのことは見えていなかったんです。というのも進撃の巨人は未来の継承者の記憶を見るだけなので、未来の継承者であるエレン自身のことを見ることはできないんです。その最大の理由としては父グリシャは記憶ツアーの中でジークの容姿にしか触れていないからです。というのもですね、第121話の記憶ツアーでレイスケを襲撃した後で父グリシャ
者は次のように発言していましたよね。ジーク、お前なのか。大きくなったな。このようにですね、父グリシャは生き別れて見たことのない成長したジークの容姿について言及しているんです。つまりこの時父グリシャはジークの姿が見えていたから言及したと言えるんです。一方で父グリシャはこの時エレンの容姿については一切言及してません。エレン、これで良かったのか。この発言のように父グリシャはエレンの姿が一切見えてないことがわかりますよね。このように記憶通話ではジークの姿に言及しているのにエレンの姿には言及していないんです。つまり父グリシャはエレンのことが見えていない。ではなぜ父グリシャは見えないはずのエレンのことを見ていたのか。それはエレンの記憶によってどこにエレンがいるのか把握できるからです。進撃の巨人の能力では未来の継承者が見たものしか目にできません。つまり進撃の巨人の継承者が見る記憶は未来の継承者視点のものなんです。そう、未来の継承者がどこからその記憶を見ているかは把握できているんです。なので記憶ツアー中の父グリシャは実際にはですねエレンのことを見えていないんですけども、グリシャは進撃の巨人の能力によって未来の継承者であるエレンの視点を把握しているのでエレンがいるはずの場所をずっと見ていたんです。その名の通り60メートルを超える巨大の持ち主であり、作品の顔とも言える超大型巨人。超大型巨人はその巨体を生かし、そしてエレンの母カルラ・イエーガーはそれが原因で亡くなったんです。そんな超大型巨人の強みといえばその巨体を生かした破壊力。普通の巨人ではパラディ島にある三重の壁を壊すことができません。しかし超大型巨人はこの壁にある扉の開閉部分であれば破壊できるんです。このように巨体を生かした破壊力があるんですけども、それゆえに動きが遅いという弱みもある。そんな超大型巨人の正体はベルトルト・フーバー。ベルトルトは壁の外から来たマーレの戦士候補生でした。なのでパラディ島にある始祖の巨人の力を奪還するためにウォールマリアを破壊したんです。そしてこの超大型巨人の能力はベルトルトからアルミンに継承。そしてこの継承は第84話のラストで描かれました。第84話のラストでは捕らえられたベルトルトを誰に継承させるか揉めます。というのもですね、無垢の巨人にできる注射液が一人分しかなかったからなんです。なのでリヴァイはエルヴィン団長を助け落とします。しかしですね、結局は市場を挟みアルミンに注射液を使ったんです。そして巨人化したアルミンはベルトルトを食べることで人間に戻った。このように超大型巨人はベルトルトからアルミンに継承されたんです。では最後に素敵な一節を紹介したいと思います。それは壁を形成する大型巨人は超大型巨人の脊髄液を摂取した無垢の巨人であるという一節です。そもそもですね、巨人の脊髄液を摂取することでその能力を発現することができます。例えば女型の巨人は他の巨人の脊髄液を摂取することで硬質化などの能力を手に入れています。そして少し話は変わり、パラディ島の三重の壁を形成している巨人なんですけども、超大型巨人と同じくらいの大きさだと判明しています。というのもですね、壁の高さが50メートルでその地下10メートルにも壁が埋まっていると述べられているからです。また第34話にて壁の中から巨人の顔が見えた時、壁の上の方に巨人の顔があったので巨人の大きさは壁と同じぐらいだと言えます。なので超大型巨人の身長は約60メートルだと言えるんです。ではそんな壁の巨人はどうやって生成されたのか。そう、超大型巨人の脊髄液を摂取することで大量の大きな巨人を用意したんです。そして第145話カール・フリッツ王は始祖の巨人の力を発動し、これらの巨人を硬質化させて壁を形成したんです。ちなみにこの壁を作るのに必要な巨人の数は計算することができます。まずは三重の壁のそれぞれの直径を紹介します。ウォールシーナが500キロ、ウォールローゼが760キロ、そしてウォールマリアが960キロです。そして円周の長さは直径に円周率をかけるんですけども、今回は計算がややこしいので3をかけます。するとですね、ウォールシーナが1500キロ、ウォールローゼが2280キロ、ウォールマリアが2880キロとなり、3つの壁合計の外周は6600キロということになります。つまりこの外周の長さを1匹あたりの巨人の肩幅で割れば壁を形成するのに必要な巨人の数が判明。そして正確には肩幅がわからないんですが、一般的にはですね、身長の4分の1が肩幅の大きさだと言われています。そして壁の巨人の身長は約60メートル、なので壁の巨人の肩幅は15メートルだとわかります。つまり壁の外周6600キロを15メートルで割ればその数なんと 44.4 万体。パラディ島にある三重の壁は40万体以上の超大型巨人で形成されているんです。第57回壁外調査で突如出現した女型の巨人。この女型の巨人を倒すためにキュウリバイハンを含めて多くの犠牲者が出ました。そんな女型の巨人の最大の強みは他の巨人の力を発現することです。確か女型の巨人は他の巨人の一部を取り入れることで他の巨人の能力が発現するんでしたよね。第133話のガビの発言より女型の巨人は他の巨人の能力を発現できると判明しました。そして具体的に大きくですね、次の4つの能力を発現しています。1つ目に鎧の巨人の硬質化、2つ目に車力の巨人
人の持久力、3つ目にアギトの巨人の鋭い爪、そして4つ目に潜水の巨人の結晶化です。まず1つ目の硬質化は第27話の調査兵団との戦闘で用いられました。女型の巨人は部分的に硬質化することでなんとブレードの刃を通らないようにできる。よってですね、女型の巨人を立体軌道で殺すのは至難の技。次に2つ目の持久力はマーレからパラディ島にやってくるときに使用されました。パラディ島の港から壁の中まではかなり距離がありますよね。なので普通の巨人では壁の中にたどり着けない。しかし持久力の高い女型の巨人が他の戦士を運んでいたんです。次に3つ目の鋭い爪は正体がバレた女型の巨人が壁外に逃げようとする場面で使用。パラディ島にある山中の壁は巨人の結晶化を利用して作られています。なので普通の攻撃では傷つけれない。しかし兄はこの壁に爪を突き立てて登っていたんです。これこそがアギトの巨人の能力なんです。というのもですね、第104話ではアギトの巨人が結晶化した潜水の巨人を噛み砕いています。このように結晶化した巨人に傷をつけられるほどのアギトの巨人の爪や牙を使い壁を登ったと思われます。最後4つ目の結晶化は女型の巨人の正体が判明した時に使用。そして女型の巨人の正体とはアニレオンハート。第33話のラストでは調査兵団に敗れた兄が巨人の中から引きずり出されそうになります。だから約束してくれ、帰ってくるって。しかし兄は父との約束を思い出す。そして兄は最後の力を振り絞り水晶のような物質で体を覆ってしまうんです。しかしこの結晶化は第124話のラストで解除。というのも地ならしをするために始祖の巨人の力を使ったエレンが全ての巨人の硬質化を解除したからです。よってですね、おそらく結晶化も硬質化の能力の一部なのでこの時に結晶化も解除されたんだと思われます。このように女型の巨人には他の巨人の能力を発現できるという強みがあるんです。またこの強みに加え兄の女型の巨人は近接格闘にも強い。というのも巨人の力は中身の人間の特徴にも左右されるから。そんな兄は近接格闘を得意としていたので女型の巨人も近接格闘に強かったんです。ではなぜ女型の巨人は他の巨人の能力を発現しやすいのでしょうか。それは始祖ユミルの特徴を一番引き継いだ巨人だからだと思われます。根拠は大きく分けて3つ。まず1つ目の根拠はユミルの性別を引き継いでいるからです。ご存知の通り始祖ユミルの性別は女の子です。そして始祖ユミルの巨人も女性のような見た目をしていました。それは女性らしく髪が長く胸が膨らんでいるというもの。しかし始祖ユミルの血を引き継いでいるのに普通の巨人は男性のような見た目をしていますよね。しかしそんな巨人の中でもユミルの特徴を引き継いだ巨人が存在します。それが女型の巨人。女型の巨人は始祖ユミルの巨人のように女性らしい見た目をしているんです。次に2つ目の根拠として始祖の巨人のような叫びの能力は女型の巨人特有のものだと思われるからです。先ほどはですねあえて紹介しませんでしたが実は女型の巨人には叫ぶことで6つ目の巨人を操れるという能力が存在します。第27話の女型の巨人が捕まったシーンでは叫ぶことで無知性の巨人をおびき寄せました。そして自分自身を食べさせることで正体を隠すことに成功。しかし無知性の巨人を操れるのは女型の巨人だけではありません。例えば始祖の巨人や獣の巨人は無知性の巨人を操ることが可能。しかしそれは厳密には違います。というのも獣の巨人に関しては無知性の巨人を操れるのは巨人の能力ではなく王家の血を引くジークだから可能なんです。つまり無知性の巨人を操れるのは実は始祖の巨人と女型の巨人だけなんです。そんな始祖の巨人といえば最初に力を手に入れたのはユミル・フリッツでした。まとめると始祖ユミルの力を引き継ぐ始祖の巨人以外で無知性の巨人を操れるのは女型の巨人限定なんです。最後に3つ目の理由として他の巨人の能力を発現できるのは始祖の巨人と一致しているから。先ほど解説したように女型の巨人は超大型、進撃、獣の巨人以外の能力を発現しています。一方で始祖の巨人は自由に他の巨人の能力を発現可能なので第135話の冒頭で始祖の巨人の能力を使い9つの巨人を自由に生成していましたよね。まとめると他の巨人の能力を部分的とはいえ発現できる女型の巨人は始祖の巨人に一番近い存在と言えるんです。ここまでを総まとめします。ユミルの性別を引き継いでいる始祖の巨人のような叫びの能力は女型の巨人特有のもの。他の巨人の能力を発現できるのは始祖の巨人と女型の巨人のみ。以上3つの理由により女型の巨人は始祖ユミルの特徴を一番引き継いでいるので女型の巨人は他の巨人の能力を発現しやすいんです。シガンシナクの門を破り、ウォールマリアを陥落させた鎧の巨人。全身に鎧をまとったタックルは、鉄の壁でもぶち破れる破壊力。そんな鎧の巨人の強みはというと、その硬質化を生かした防御力です。鎧の巨人には立体軌道での白人攻撃や大砲がそもそも効きません。この鎧の巨人にダメージを与えるには、雷槍や硬質化した巨人で攻撃するしかないんです。全身の神経網に意識を移すことに成功したのか。また第78話、雷槍を打ち込まれて瀕死になった時には、脳システムを全身に分散させることで、
ライナーはなんとか生き延びていましたが、これはですね、鎧の巨人固有の能力というよりも知性巨人の力だと思われます。そんな鎧の巨人の正体はライナーブラウン、つまり超大型巨人や女型の巨人と一緒に壁内にいる質素の巨人を奪還しにマーレからパラディ島までやってきました。そして第42話、壁に穴が開けられたのか調査するシーンでついにその正体が判明します。俺たちは5年前壁を破壊して人類への攻撃を始めた。俺が鎧の巨人でこいつが超大型巨人ってやつだ。そう、ライナーはその正体を自白したんです。そんなライナーの鎧の巨人なんですけども、実はライナー以外の継承者は判明していません。あとはうなじの硬質化を解くだけで鎧の巨人をファルコに移して。ちなみに第119話の無知性の巨人になったファルコに襲われるシーンの発言より、ライナーはですねファルコに鎧の巨人を継承させようとしたことが判明しています。では最後に素敵な一説を紹介します。その一説とは、ブラウン家はかつて鎧の巨人を継承していたんですけども、巨人大戦で没落したという一説です。大きく次の3つに分けて考察していきたいと思います。まずはブラウン家はかつて鎧の巨人を継承する家系だったということです。そもそもなぜブラウン家が鎧の巨人を継承したと言えるのか、それは壁内に鎧ブラウンと記載された巨人火薬があったからです。そしてこの鎧という部分は巨人の性質を表していて、というのもですね、第66話で鎧ブラウンの巨人火薬を飲んだエレンが硬質化能力を手に入れたからなんです。つまり鎧ブラウンという巨人火薬を飲むと鎧の巨人の能力を得られるんです。では後半のブラウンは何を示すのか、それは仮面。というのもですね、進撃の巨人にはブラウン家がいくつか登場しています。つまり鎧ブラウンとはブラウン家の鎧の巨人から取った脊髄液という意味なんです。ではこの脊髄液は鎧の巨人の継承者、つまりライナーのものなのか、そんなことはないんです。ライナーとレイス家のつながりが見えてくれば、この脊髄液がライナーのものである可能性は確かに高いです。しかし作中でライナーとレイス家が接触している描写は一切ありませんでした。ではライナーのものではないと、この巨人火薬鎧ブラウンはいつ壁内に持ち込まれたのでしょうか。それは壁ができた時だと思われます。第743年、カール・フリッツ王はパラディ島に移り住みました。つまり743年から壁が壊された845年まで巨人がパラディ島の壁内に攻め込むことはなかったんです。つまりこの102年間で壁内に巨人火薬鎧ブラウンが持ち込まれた可能性は非常に低い。となるとパラディ島に来る時にカール・フリッツ王が巨人火薬鎧ブラウンを壁内に持ち込んだんです。そう、鎧ブラウンの巨人火薬は102年以上前のものなんです。つまりですね、フリッツ王がパラディ島に移住する以前はブラウン家が鎧の巨人を継承したと言えるんです。ではこのブラウンとは一体誰のことか、それはおそらくライナーの先祖のブラウン家の人間だと思われます。ちなみに余談ですが、ライナーの鎧の巨人を継承する最有力候補はもともといとこのガビブラウンでした。つまりブラウン家は鎧の巨人を継承する家系だと言えます。しかしライナーは家族のために名誉マーレ人になろうとしていましたよね。つまりライナーの家族や親族は戦士候補生になっていないんです。ということはですね、かつて鎧の巨人を継承していたブラウン家なんですけども、もっと言うとライナーが継承するまでは鎧の巨人を継承できていなかったんです。ではなぜブラウン家は鎧の巨人の継承をできなくなったのでしょうか。その最大の理由として、巨人大戦が原因となり知性のある巨人の世襲制が終了したからです。巨人大戦は第99話のビリーが演説をするシーンより、フリッツ王が壁内に逃げ込んだことが原因で発生したと判明しています。八つの巨人を持つ家が結託や裏切りを絶えず繰り返し血を流し合ったのです。このビリーの発言より、巨人大戦以前は家系でその能力を引き継いでいたことが明らかになったんです。そして巨人大戦以前、つまりフリッツ王が壁内に逃げ込んだ時はブラウン家が鎧の巨人を引き継いでいましたよね。大国マーレは9つの巨人のうち7つを手駒に従え。しかし第86話のエレンの祖父の発言より、巨人大戦が原因で戦鎚と始祖の巨人以外はマーレの手に渡ったことが判明しています。つまりエルディア人の家系が巨人を世襲することができなくなった。この時鎧の巨人もブラウン家の管理下から外されてしまったんだと思われます。ここまでまとめると、鎧ブラウンの巨人火薬はブラウン家の鎧の巨人の脊髄液である。巨人大戦以前はブラウン家が鎧の巨人を管理していた。巨人大戦で知性巨人の世襲制は廃止。以上3点より、ブラウン家はかつて鎧の巨人を継承していたんですけども、巨人大戦で没落したと言えます。第34話のラストで壁内に巨人を発生させた獣の巨人、コニーの故郷であるラガコー村は獣の巨人が原因で消え去りました。そんな獣の巨人の強みはというと特にありません。最も私の獣の巨人はあまり戦争の役に立たないから。第114話の草葉のこの発言により、獣の巨人には戦闘で役に立つような能力がないことが判明。しかし第34話でラガコー村が襲われた時のように、獣の巨人は無知性の巨人を操ることができます。しかしこの能力ですが、先ほども解説したように、実はその正
正体に謎が隠されているんです。その正体とはジーク・イェーガー。ジークはエレンの義理の兄、また母の名は父グリシャ・イェーガーの前妻でもあるダイナ・フリッツ。そう、ジークは王家の血筋を引く人間なんです。そもそもエルディア人を巨人化して操る能力は王家の血を引く人物特有の能力であり、ジークも無論可能です。作中でジークは自分の脊髄液を飲ませた人間を巨人化させて操っていましたよね。また獣の巨人の透析技術もジーク特有のもの。とはいえジークの透析技術と獣の巨人は相性抜群であり、調査兵団を殲滅したり、マーレの飛空艇を墜落させたりなど作中屈指の厄介さを持っています。そんな獣の巨人の過去の継承者はトム・クサバのみ判明しています。そして第114話の落ちていたボールを拾おうとするシーンではジークはクサバーと出会っています。そして839年にジークはクサバーから獣の巨人を継承するんです。そんな獣の巨人なんですけども、実は重要な固有の能力を持っています。それが2つの言語能力。1つ目が巨人の姿のままで人類が話す言語を使えること。そして2つ目の言語能力が複数の巨人に対して言語による命令が可能であることです。この2つの能力は第35話のミケとの戦いからわかります。第35話にてミケと遭遇した獣の巨人は獣の巨人の姿のままでミケと会話したばかりか人類の言語で無垢の巨人を操っているんです。そして今にもですねミケを食いたがっている無垢の巨人を抑止させた獣の巨人でしたが、あ、もう動いていいよ。なんと獣の巨人は人類の言葉を巨人の姿で操り、そして人類の言葉で無垢の巨人に命令を下し、無垢の巨人はミケを食い殺すんです。知性巨人同士の戦いではトップクラスの強さを誇ると思われる戦鎚の巨人。他の知性巨人とは異なり、マーレが管理していない数少ない巨人です。そんな戦鎚の巨人の見た目はというと、全身を硬質化で生み出した物質で覆っています。ちなみに戦鎚の巨人は他の巨人と違い、同じに人間が入っていません。というのも、戦鎚の巨人自体が硬質化で作られたものなので、能力者は硬質化させたケーブルで安全な場所に繋がっているんです。そしてこのようにですね、鎧の巨人同様、硬質化能力を持っているんです。兄と同じ水晶体。そしてこのエレンの発言より戦鎚の巨人の硬質化は実は兄の結晶体と同じ高度だと判明。また戦鎚の巨人はこの硬質化能力で弓などの武器を作ることも可能なんです。では鎧の巨人より自由に硬質化を操れる戦鎚の巨人は鎧の巨人の上位互換だと言えるか。結論から言うと上位互換ではなく、どちらにもいいところがあるんです。先ほど解説したように戦鎚の巨人は鎧の巨人以上に自由に硬質化を操れるのがいいポイントですよね。一方で戦鎚の巨人は体力の消費が激しいというデメリットを持っています。第102話の終盤では戦鎚の巨人の正体が巨人から引きずり出されます。しかし力を使い果たしていたのでエレンに抵抗しませんでした。このように戦鎚の巨人は鎧の巨人よりも自由に硬質化を操れるんですが、戦鎚の巨人は鎧の巨人より体力の消費が激しいというデメリットがあるんです。そんな戦鎚の巨人の正体はララタイバー。巨人対戦以来戦鎚の巨人はタイバー家が管理していました。なのでマーレ軍の管理下にはなかった。しかしこの戦鎚の巨人は第104話の中盤でエレンに継承されてしまいます。第104話ではエレンがアギトの巨人を利用し水晶体になった戦鎚の巨人を噛み砕きます。そしてその脊髄液をエレンが摂取して戦鎚の巨人はエレンに継承されたんです。第41話、ウドガルド城の戦闘でヒストリアを助けたアギトの巨人。もともとはマーレが所有していたんですけども、実はとある人物が継承していたんです。そんなアギトの巨人の強みは何といってもアゴの強さ。その強さが判明するのは第104話のアギトの巨人が戦鎚の巨人を噛み砕くシーン。104話でアギトの巨人は水晶化した戦鎚の巨人を噛み砕けるほど非常に強力なアゴを持っているんです。ちなみに最後のアギトの巨人の継承者であるファルコには翼が生え、巨大な鳥人間といえる姿に変貌していたんですけども、これはですね、ジークの脊髄液で巨人化したことが理由であることが後に判明しているので、アギトの巨人の力ではありません。というのも巨人の継承者は他の巨人の一部を取り込むことでその巨人の能力が発現するケースがあるからです。そんなアギトの巨人の正体はなんとユミル。第40話、ウドガルド城が崩壊しそうになるシーンでユミルがその正体を明かします。お前胸張って生きろよ。このようにヒストリアたちを助けるためにユミルは巨人化。そんなユミルは実はですね、マルセル・ガリアードから845年にアギトの巨人を継承していたんです。第95話のラストで判明したように無知性の巨人として壁の外をさまよっていたユミルはなんとマルセルを食べることで人間に戻った。しかしマルセルからアギトの巨人を継承したユミルは850年にマルセルの弟ポルコ・ガリアードにその能力を譲ったと第93話で判明しています。そのポルコは第119話のファルコが無知性の巨人になった
ったシーンで、その能力をファルコンに継承させました。体を治す力も使い果たしてしまった。だが、ただじゃくたばらねえ。そう。巨人の力を使い果たしたポルコは、最後にファルコの命を救ったんです。まとめると、マルセル・ガリアド、ユミル、ポルコ・ガリアド、そしてファルコにアギトの巨人は継承されていったんです。では、最後に素敵な一節を紹介します。それはユミルは結局、自分ではなく他人のために生きた善人だという一節です。死ぬな、ユミル。何いい人ぶってんだよ。自分のために生きろよ。第41話、ウドガルド城の塔が崩壊しそうになるシーンで、ヒストリアはこのように発言。では、ユミルはヒストリアに言われたように、自分のために生きることができたのか。それは自分のためではなく、最後まで他人のために生きたと言えるんです。最大の理由は第50話、エレンが座標の力を発動したシーンで、ユミルがですね、ライナーについていくことを選択したからです。ご縁が。第50話ではユミルはヒストリアにこの言葉を残し、ライナーたちと一緒にマーレに行きました。そんなユミルはマーレからアギトの巨人を奪った存在です。つまりユミルはマーレに帰れば自分の命がないことぐらい分かっているはず。ではなぜユミルはマーレに帰るのか。それはヒストリアや壁内人類を守るためなんです。というのもユミルはエレンが座標の力を発動したのを見て、壁内人類にも希望が残されていると判断。なのでユミルはヒストリアを守るためにマーレに連れて行かれたんです。ではユミルがマーレに連れて行かれると、なぜヒストリアを守れると言えるのでしょうか。それはマーレがパラディ島に侵攻する時間を稼げるからです。というのもですね、そもそもですね、もしこの時ユミルがマーレに向かわなければ、ライナーたちは何の戦果も上げられていない状態です。つまりですね、ライナーたちの失態を見たマーレ軍部は他の巨人たちを引き連れて、ライナーたちの尻拭いをするためにパラディ島に攻め込んでくるはずなんです。しかしユミルがマーレに連れて行かれることで、失われていたアギトの巨人を取り返したという戦果を報告可能。さらにアギトの巨人をユミルからマーレの誰かに継承するので、継承者がアギトの巨人の能力になれるまでの時間を稼げるんです。全てまとめると、死ぬことが分かっていながらユミルはライナーたちについていった。ユミルがライナーたちについていった理由はヒストリアや壁内人類を守るため。このようにユミルは自分を犠牲にしながらヒストリアのことを守ったので、自分ではなく他人のために生きた善人だと言えるんです。他の巨人とは違い、常に四足歩行している車力の巨人、獣の巨人のジークと一緒に行動し、常にその戦闘をサポートしていました。そんな車力の巨人最大の強みといえばその持久力です。人間に戻るのは2ヶ月ぶりだからね。第93話でライナーたちが怪我の療養をするシーンのこの発言より、なんと2ヶ月間も巨人の姿でいられることが判明しています。また他の巨人と違って、何度も連続で巨人化できる持久力も持ち合わせている。さらに車力の巨人は機関銃を搭載することで立体軌道に対しても強く出れることができるんです。そんな射撃の巨人の正体はピークフィンガー。射撃の巨人が四足歩行しているせいなのか、実はピークは人間状態でも四足歩行しているんです。そんな射撃の巨人はピーク以外の継承者は判明していません。そんなピークたちは獣の巨人であるジークにですね、裏切られるんですけども、ではピークは獣の巨人の正体であるジークのことをどのように思っていたのでしょうか。それは実はジークのことをずっと疑っていたと思われるんです。その最大の理由が第116話の発言。出会った時からジークは常に嘘をつき続けているように見えていたけど、それが確信に変わったのが4年前。このようにピークはジークがマーレに忠誠を誓っていないことに気づいていたんです。ではですね、なぜピークはジークのことを告発しなかったのでしょうか。それはですね、ジークに対して何かしらの特別な感情を抱いていたからだと思われます。その感情とはピークのジークに対する呼び方に現れています。そもそもピークはジークの後輩なので、普段は選手長と呼んでいるんですけども、2人の時だけはジークと呼び捨てにしています。もちろん他の選手たちはジークのことをジークさんとさん付けで呼んでいるのに、このようにピークとジークの関係性は他の選手たちよりも深いと思われます。これが恋愛なのか戦友としてなのか、どんな感情かは分かりませんが、何かしら特別な感情を抱いていたんです。なのでピークはジークがマーレに忠誠を誓っていないと分かっていながら告発することができなかったんです。全ての巨人の頂点に立つ存在といえる始祖の巨人、代々王家の間で継承されていたんですけども、とある事件が原因で壁の中に持ち込まれてしまいました。そんな始祖の巨人を845年に継承したのがエレン・イェーガー。エレンは父グリシャ・イェーガーから始祖の巨人の能力を継承。そんな父グリシャは壁が崩壊した845年にレイスケから始祖の巨人の力を強奪しています。この強奪は先ほど解説した第121話の記憶ツアーで判明するんですが、父グリシャはフリーダ・レイスから始祖の巨人
巨人の力を奪っています。そんなフリーダはヒストリアの父であるロッド・レイスの弟ウーリ・レイスからその能力を継承しました。そしてその他の継承者としてはパラディ島に逃げ込んできた第145代王カール・フリッツや初代のユミル・フリッツなどが判明しています。そして歴代始祖の巨人の継承者をまとめるとこんな感じですね。1人目がもちろんユミル・フリッツ、その後カール・フリッツによって亀の中に持ち込まれ、そしてウーリ・レイス、その後フリーダ・レイス、そしてエレンの父グリシャ・イエーガーが引き継ぎ、そして最終的にエレンが引き継いだんです。そんな始祖の巨人の最大の強みといえばユミルの民の構造を自由に操れることです。例えばですね、この能力を使ってジークはユミルの民の生殖機能を奪おうとしていましたよね。また始祖の巨人はですねユミルの民を操れるので、ユミルの民である無知性の巨人も自由自在に操れます。これを最大限に活かした攻撃こそ通称地ならしです。地ならしとはパラディ島の3種の壁を形成する大型巨人に歩けと命令することです。すると巨人たちは散歩し始めて世界中をまっさらにしてしまいます。このように始祖の巨人の力は世界を滅ぼせるほど強力なんです。しかしながら145代目のカール・フリッツは始祖の巨人を継承する以前から長年エルディア人に支配されてきた世界に心を痛め、カール・フリッツはこの始祖の巨人の能力を封印すると誓います。それがいわゆる不戦のちぎりです。その後カール・フリッツは少数のエルディア人を引き連れてパラディ島に移住、そして始祖の巨人の力を使い壁内人類の記憶を改ざんするんです。さらには三重の壁を作りマーレが攻めてこれないようにしました。このようにしてカール・フリッツは一時の平和を楽しんだんです。とはいえいつまでもパラディ島が平和であるとは限りません。というのもマーレが全勢力を掲げればパラディ島を崩壊させることもできるからです。なので王家の中には始祖の巨人の能力を使いマーレに対抗しようとする者もいました。しかし王家の人間が始祖の巨人の力を発動しようとするとカール・フリッツの思想にとらわれてしまい不戦のちぎりが発動し始祖の巨人の能力を発動できないんです。このように壁に逃げ込んだカール・フリッツの結んだ不戦のちぎりのせいで王家の人間たちは以降ですね始祖の巨人の力を操れなくなってしまったんです。では始祖の巨人の力を発揮することはできないのか。それは王家以外の人間が始祖の巨人を継承し王家の人間の巨人と接触することで能力を発揮することができるんです。そして第123話のラストでは始祖の巨人を引き継いだエレンと王家の血筋を引くジークの獣の巨人が接触し、そしてエレンは始祖の巨人の力を初めて解放し地ならしを発動、こうして世界を崩壊させたんです。始祖の力がもたらす影響には過去も未来もない。そして始祖の能力で忘れちゃいけないのが最終話で判明した過去も未来もないという不思議な力。これはですね始祖の力は今この時だけではなく過去の巨人を操ることが可能ということ。この力によってこういう過去だったという一つの結論に至らせることができます。例えばダイナ巨人がベルトルトを無視したのはまさにこの影響の一つ。エレンが始祖の力を行使し過去のダイナ巨人を動かしてベルトルトを無視してましたよね。これは始祖の力がもたらす影響が過去も未来もなく同時に存在するので、その結果起こることは過去も未来にもあることになり、ダイナ巨人がベルトルトを無視した結果の世界線になっています。ちなみに作中では描かれてないんですけども、エレンは始祖の力を使い未来の巨人を操ることもできると思われます。最後に素敵な一説を紹介します。その一説とはエレンの死後また始祖の巨人が登場し歴史は繰り返されたという一説です。なぜ始祖の巨人が再登場したと言えるか、理由は大きく2つあります。まず1つ目の理由として始祖ユミルが巨人化した木と単行本34巻の最終話のラストで登場する木が同じ木だからです。そもそもこの2つの木は見た目が全く同じ木なんです。第122話弓矢を受けたユミルが倒れ込むシーンで1本の木が登場します。すると根元のくぼみに入ったユミルはなんと巨人化能力を手にします。一方で単行本34巻の最終話の木について、この木はですね最終話の解説ページで登場するんですが、解説ページではエレンの墓が建てられたユグドラシルの木が伸びて成長していきます。しかしこの解説ページの木をよく見るとなんとユミルが巨人化した木と全く同じものなんです。そう、最終話の解説シーンは第122話でユミルが巨人化するシーンをオマージュしたものなんです。では122話でユミルが巨人化した流れを踏まえて最終話の解説ページを見ていきます。戦争に荒れ果てた土地の中、始祖ユミルが巨人化した木を一人の少年が見つけます。そう、戦争中に誰かが木を見つけるという流れが全く同じ。ではこの少年はこれから何をするのか。それはユミルと同じように木の根元に入って巨人化能力を手に入れる。このように最終話の解説ページでは
歴史は繰り返すということをメッセージとして伝えているんです。第122話にて巨人化能力を手に入れた始祖ユミルはエルディアを大国へ発展させました。そして過失ページに登場したこの少年も巨人の能力を使って戦争を始めるんです。という感じで考察してきたんですけども、皆さんどう思いますでしょうか。ぜひともコメント欄に記載してもらえればなと思います。